あの人気フードがお家で作れるアジアンフードストリート、ぐるぐるポテト。用意するものはジャガイモだけ。ハンドルを回すとジャガイモがぐるぐるにカットできるよ。カットしたポテトを電子レンジでチン。油で揚げないから簡単ヘルシー。カッターを変えればギザギザポテトも。味付けはお好みで。のびのびチーズドッグ。食パン、チーズ、ソーセージで手軽に作れるよ。食パンにチーズとソーセージを挟んでハンドルを倒してギュッ、きれいに切れちゃう。パンの耳はスケッパーでカット。クルトンをまぶしたらオーブンで焼くよ。こんがり焼けたら出来上がり。のびのびチーズドッグ。お好みのソースで召し上がれ。天使のチーズティーメーカー。クリームチーズ、生クリーム、砂糖、塩、好きなドリンクを用意。すべての材料を入れてシャコシャコホイップするとクリームの出来上がり。クリーマーで注ごう。ホイップクリームやバスクチーズケーキも作れる。あなたはどれにする？メガハ